ルーティン動画です。2月の13日月曜日ですね。時刻の方は間もなく16時15分になろうとしてます。もうすっかりね、あれですね、暖かくなってきましたね。バンビエン、はい、過ごしやすいっていうか、日中はねちょっとね若干ね暑く感じるかもしれないですね。うん、だけどね、寒いより暑い方がね過ごしやすいんで、うん。お、マンゴーが、マンゴーと何これ、温州みかんみたいなみかんですね。うん。タラートバンビエン、タラート園ですね。まあまあ、あ、結構人出てるね。明日はあれですね、バレンタインデーですか。はい。ラオスでもね、あれですよ、バレンタインデーはね、結構、うん、盛大にね、祝いますね。男性からね、女性に、なんだ、花をプレゼントするのがね、ラオスでのバレンタインの祝い方ですね。うん、でね、バレンタイン、全く関係ないんですけどね、宴会の口実になります。はい、今日バレンタインデーだから。まあもうね、なんかっちゃね、宴会する、本当にね宴会好きですね、ラオス人は。はい、昨日、あれですね、飲んでたら、うん、一組、日本からのね旅行者のお客さんがこの店ね前通りかかったんでね、たまたまあの辛ラーメン、韓国製のねインスタントラーメン、あれがね、あ、ここ辛ラーメン置いてあるんだとかって言ったんで、あ、ここ美味しいですよなんて声かけたらね、まあ入ってきて、でちょっとねお話をね一緒にお話しすることができました。うん、まあものすごく若いというわけでもなかったと思うんです。だ年齢はね、伺ってないですけども、うん、まあある程度ね社会人経験をね積んでる方なんだろうなと思って、うん、こっちの方はね話しやすいですね。うん、まあ楽しい時間をね過ごさせていただきました。うん、動画投稿してるのねちょっと話しなかったんですけども。まあまあまた今日もねお目にかかることができればね、ちょっとこの辺ねお話ししてみようかなと思ってみます。まあ、街中もねあれですね、欧米人旅行者がねだいぶ増えてきたんで、うん、もう曜日を問わずね、どうしてもビエンチャン人とかね、あとタイ人の旅行者っていうのは週末、うん、週末にね偏る傾向があるんですけども、まあ平日ウィークでもね、欧米からのね旅行者の方はね、まあ曜日か関係なくね旅行してらっしゃるんでね、まあ、観光産業従事者なんかもね、だいぶね息がねつけてんじゃないでしょうか。バルーンもねすんごい飛んでますよ今。毎日ね 3,4 機ね飛んでる感じですね。お、今ねバルーン正面から来ますね。すれ違いました。あ、ショート動画でね、この間バルーンを上げたんですけども、1分ぐらいの動画を。いつものね、露店街ですね。いや、ぼちぼち人出てます。うん、あれね、飲んでたらね、なんか異常にね、硬化してくるバルーンが一機あったんですよ。で、あれ、これガス欠かなと思って、前に一回ね、ガス欠でね、バルーンが街中に降りてきたことがあったんで、
あ、またバスケツかな、面白い動画撮れるかなと思って見に行ったんですけども、なんてことないの、ホテルの敷地にね一回バルーンを下ろして、でお客さん乗り込ませてね、そこからねテイクオフっていうことだったみたいですね。なんかむちゃくちゃですね、うん、むちゃくちゃっぷりに笑っちゃいました。すげえな。この路地ね左折して入ってきて、うん、前に食動画でねご紹介した、なんだろう、カオソーイですね。カオソーイのねお店はねこの路地にありますね。まもなく左側、うん、あそこのこの先にねトゥクトゥクが止まってるんですけれども、うん、このトゥクトゥクのね後ろ側あたりかな、だね、少年と犬がねちょうど店の前を通過してますね。ここですね、ここがねカオソーイの美味しいお店です。白くね塗り替えられたブッダ像があるお寺、あそこと、この辺り橋よりもちょっとね、これは南側か、うん、をつなぐね路地にあります。まあ、バンビエンねいらっしゃった際にはぜひ、ご利用ください。まあ、観光バスも入ってきてるもんねこれね。本当は街中バス乗り入れ禁止なんだけどね、まあまあそんなことは知ったこっちゃないのがねラオスタイです。ここは結構あれだね、レンタルバイクがそのまま残ってる感じですね。あんまり動いてレンタルバイク最近人気ないのかな。まあ、ガソリンがね安くねえですからね。もうちょっと先にある電動自転車レンタル電動自転車か、うん、あそっちの方が最近稼働率高いかもしれないですね。あ、今店の前でレンタル電動自動車、うん、これあ今帰ってきたのかな。けどね航続距離は短いからな。あ、すっげえな、やっぱ電動 自転車の方がね稼働率高いですね。あ、月曜日この辺ねゴミ収集なんでね、くっさー本当にね、動画でね、匂いがお伝えできないのが、ね、残念なぐらい臭かったです、今。うん、いやロッテリア、本当できてきてたね、これ。わーわーわー、すごいね。あまりホテルの前を通過してこのカーブ、うん、このカーブはねあれですね、バンビエンに来たことが、ね、ある方だったら皆さんねお分かりになるカーブですね。バンビエンカーブっていうんですかねこれ。まあ、特別ね呼び名はないんですけどね、今ちらっと思いついたんで思いつきでね喋っちゃいました。はい、ルアンパバンベーカリーの前を通過して、BCEL の前を通過します。まんまいつも通り、平和なバンビエンですね。さあ今日はどこで何本飲もう。